いやいやいや、本当に懐かしいですね。この辺があの僕が生まれ育った神殿という、もう足立区の外れで、ベーシストの広瀬陽一です。TYO というバンドをやってます。もう本当にこの辺で生まれ育って、僕はもう洋品屋の洋ちゃんで、はい、もうこの辺歩けばもう、あ、洋ちゃんみたいな、看板息子みたいなね感じで、ずっといたわけですけども、そう、斉藤肉屋さん、ここのもうコロッケで多分体半分ぐらい育ってます僕。今日ちょっと行ってみたいと思います。コロッケ食べれるかな。こんにちは、ご無沙汰しております。ご無沙汰しております。ほらほら、もうお肉いつもここで買って、もう買い物もいつも行かされて、買い物行くとなんか大体店、お店やってるんで、僕俺んちもなので、こうなんでしょう、お昼ご飯とかもうめちゃめちゃ遅い時間なんですよ。で、余一買ってこいみたいになって、で、お店が忙しいんで僕が買い物に行き、この肉屋さんでコロッケを買い、何軒か先のパン屋さんでパンを買い、それでこうお昼ご飯をそれで食べるという、もうまさに僕んちのお昼ご飯っていう形で、あの本当にお袋が今でも言うけど、背中におんぶしてる頃から俺こう おんぶされて、こうこう手だけ出して食べてたぐらいの、本当に本当に体半分育ったんじゃないかっていうぐらいのコロッケでございます。ありがとうございます。どうぞ。はい、おー、やった、俺揚げたもすっごい熱いし、めちゃめちゃ美味しいんですよ。この形も全然変わってないし、昔とすごい、これも自分の中でコロッケの形ってこれですからね、もう刷り込まれてますからね、これがもうお袋が作るよりこっちのコロッケみたいな感じで。いただきます。熱いですからね。はい、熱々ですから。めっちゃうまい、こんなこれね、何にもつけないとこがまたいいんですよ。このパンとかに挟んだ時はね、なんかおソースとかバーってかけて食べるんですけど、こう何にもつけないでこう食べる感じがまさにソウルフードですね。せーの、見てやだー。